さあ決まりました。モダンでの準決勝となります。2位の山下選手が影山選手の両デッキを見比べてモダンを選択しました。ただ影山選手はこのリビングエンドの使い手というところ、先ほどもプロツアートップ82回グランプリトップ89回というモンスタープレイヤー石川祐希を破ったばかりです。先ほどもちらっとお話しさせていただいたんですが、本日ねこの山下選手モダンラウンドで遅刻でいっぱいいただいてるんですよね。そうですね。にもかかわらず2位通過という素晴らしい成績を残しています。つい最近グランプリ、ヨーロッパのグランプリでも2日目の初戦を寝坊してしまって、うん、それ以降は無敗で優勝したというプレイヤーがいたんですけど、しばらくツイッターにスリープインスペシャルっていう名前がついてましたねまあいい意味でのスリープインスペシャルではないですか2日目不先輩ついてるっていうね。まあ、先ほどねコメント欄でね、遅刻は私読ではないですからねよろしくお願いします、ね、絶対にしない方がいいです。もうね皆さんに影響が出てしまいますので。さあお互い7枚キープですかね。さあこちらは2位と6位の予選ランキングの戦いになっていますが、もう一つは5位と8位ということで、今回、まあ、トップ8を決まった段階でデッキ相手に指定された側が勝ち上がるというのが3択できています。これもちょっと面白いですね。そうですね、基本的には選択権がある方が有利なはずですが、うん、まあ、そういう意味でもその予想を覆すようなプレー、そしてデッキ相性というところも発揮できた、まあ、そういったプレイヤーが準決勝に多く残ってきたという。または先ほどの例を出すと、もう片方は絶対選びたくないと、うん、もう消去法でこっちよりはこっちの方がいいかなっていう選択があったかもしれないですね。だから一概に有利マッチになるというわけではなくて、そうですね、片方がやばいんで、うん、それよりはこっちの方がマシかもみたいな、多少勝率のいい方を選べるっていう、ね、状況もあり得ると。さあ貴族の教主、そしてカマキリの乗り手、素晴らしいスタートを決めています。五色人間は操る山下選手です。まあ、ただここまではもう100点と言っていいんですけど、やっぱり人間対コンボデッキだとこの後どれだけ相手の妨害ができるか、うん、そこが大事ですね。現状の手札だと妨害というよりはカマキリ2枚目、そして記憶の勇者、はい、あとは土地だけだったので、この後サリアなり、うん、翻弄する魔導士なり、ホダコのカスメ取りが引けるかどうか。1ターンでも多く時間を稼げればそれだけこのカマキリの殴れる回数が変わります。そしてこの通りの悪霊のサイクリングもそのまましっぺ返しのような形で押し付けることができる。ただ属性持ってませんかこれ。今んとこちょっと手札は土地ばっかりに見えますね。通りの悪霊から通りの悪霊2枚目を引きました。ちょっと ダメージレース引けなかったことを考えて、あと1ターンあるかどうかというところも影山選手考えながらのサイクリングでした。ここは強気に押します。手札にはエンジンの指導霊持っていますので、続賞カードを引ければ3ターン以内には叩きつけられる。ここはチアミ神のエルフを引き当ててなんとか4マナでの続賞ができる手札になりました。ただちょっとイフニルの魔人が引けないと影山選手としては山下選手のカマキリからもうちょっとダメージ食らうんで、うん、もう4点は確定なので、山下選手が2枚目のカマキリ温存したまま攻撃を続けると、うん、リビングエンドが解決した後に、2匹目のカマキリで残ったライフを削り取るというプランが実行できそうですけどね。ちょっとあの飛んでるクリーチャー自体を止める手段はイフニル以外だとかなり少ないので、さあここですべきしてしまった。思わず手が止まります。さあイフニルがあるか、このターンのサイクリングの種類がどれかっていうのはすごく大事ですね。山下選手も土地ばかり引いている状況なんですが、このまま押し切れるかどうか。4点6点では1点足りません。ただ6点6点だと2番なんですよね。
ここで踏み込めるかどうかというところを影山選手も押し付けられています。リビングエンドがあるかどうか。山下選手は手札が土地3枚と教訓の勇者とカマキリのみ。踏み込めるかどうか。いや難しいですねここは。ただまあ影山選手多分7枚キープでしたよね。うん、まあ、元々マリガンちょっと少なめなデッキではあるんですけど、うん、ここは難しいですね。ちょっと我々はやっぱ手札が見えてるんで非常に簡単な判断に感じてしまうんですけど、実際に試合をしているともう次の2番で勝てるっていうのも、さあここは4点なので対戦相手1回打たせてからっていうプランですよね。これはこれ強くで残りの1点も埋められますので、まあ続勝するならしてくれと。まあだからここでもあるんだったらここで使ってくれよと。ここは最弱い引けていますね。ただ、山下選手としてはイフニルの魔人がなかったというのはすごいいいニュースですね、うん、この2体目のカマキリがほとんど止まらない。このターン続勝しないとほとんど死ぬようなダメージも入りますし、1通りの悪霊ではダメージレースは全然負けないと。さあここはシアミガミのエルフ、氷の悪霊2枚と内闇神場には9点分。ちょっと時間が足らないが、さあ どうした。あ、なるほど止まってしまった。そうかそうか、確定じゃないんですねこれ。内闇神のエルフからの続勝確定はこの大爆発の魔導士を採用している関係上。なるほどなるほど。あとたまにあれか、あのシミアンスピリットガイドもたまに引っかかってしまう。確率的にはあっちの方が、あの直接リビングエンドもあるんで多分高いとは思うんですけど。さあこうなるとがぜん元気になる。ただブロッカーができるのでもう1ターン猶予はあります。そうですね、今ライフ影山選手7なんで、まあ、このままカマキリで、突っ込んで続所、3秒合わせて4点。ただこれで残りライフが 3, 3です、ね、手札のカマキリが次のターンに勝利を呼び込みます。うん、手札にいけるせい引いてしまったのもちょっと続勝のパーセンテージ下げてしまいましたね。ただ大爆発も多分手札にちょっとありそうなんで、まあ、ちょっと確率的には運が悪かったと言えるかもしれませんが、うん、結構サイドボードから残した内闇神にも見えますので。あ、そうか、フェアリーもあるのか。ただこれはカマキリパンチ2連投が、そうですね、防ぎきれないですねこれは。さあ豪華絢爛3枚目のカマキリも全員集合さあまずは一発、これにはもう1枚目で投了を宣言しました。まずは五色人間山下選手がリビングエンド機能不全のうちに殴り勝つことに成功しました。これは大きいですね、妨害手段1枚も引かずに勝てたので。まあ、もうクロックとしては最高でしたけど、1ターン目の貴族の教師からカマキリと最高速度でしたが、うん、死せるせいですね、生けるせいと一緒ですねごめんなさい僕が普通に名前間違えた。生けるしかばないとね、混ざるんですよね、その頭のか冠の言葉が。ごめんなさい、死せるせいですね、うん、確かにそうですね。血闇神はもう全く確定ではないんですね、うん、大爆発フェアリーの意味もの、エンジンの指導霊、うん、ただそれ以外の暴力的な突発悪魔の旋律死せるせいにたどり着くと、うん、3枚の続所と同じ効果が発揮できると、うん、まあ、どちらかというとミッドレンジ前とした戦い方も大爆発めくることでできるっていうところを強めに見たリストですよね。どうですかね、チアミに関してはもしかしたらやっぱりサイドボード後のプランとか、うん、そういったものを重視しているのかなという気もしますが、うん、メインからサイドボード後のみたいな構成なんですねっていうお話も、サイド後を見据えた構成といいますか、サイド後のプランにチアミ神が必要っていう判断なのかなと、うん、まあ、この大会勝ち上がるため の, そのリビングエンドっていう構成かもしれないですけどね、普段使ってるものとはちょっと違うカスタマイズなのかもしれないですが。そうですね、いやその辺はけど本当にもうすぐに、うん、環境に合わせて変えられるプレイヤーだと思うので、うん、さあここまで
神決定戦も多数のトップ8入賞歴があります。影山宏樹選手、影山さん本当にほとんどそのトップ8 7回っていう話でしたけど、はい、ほとんどモダンとレガシーに集中してると思うので、もうそういう意味でこのラスト3は影山さんにうってつけの大会だったかもしれないですね。モダンとレガシーのスイスドロー14回戦を勝ち上がってきたプレイヤーが、そして準々決勝勝ち上がったプレイヤーが現状戦っているという状況です。なかなかないですからね、モダンとレガシーの混合大会っていうのは。もう聞いたことないですよね。そうですね、他で。まあ、その中で今回は190名の参加者に恵まれました。やはりカード一枚一枚違うことでデッキ、まあ、デッキタイプは一緒でもデッキの動かし方変わってきますね。そうですね、もう本当にスロット一枚だけでも全然違いますしね、うん。さあ山下選手は入れ替えは最低限っぽかったですね、メインに採用しているガボニーの機種と反射魔導士を抜いて、先頭に立つものはアナフェンザとかそのあたりを入れて終わり。より押し切るプランを強めに見た形にシフトチェンジできるかどうかというところもありますが、サイドボードがねそこまで効くカードがないっていう。そうですね、アナフェンザぐらいかなと思います。まあ、どちらかというとガボリーの騎手というあの4-3-3がいるんですけど、はい、同系で一応盤面が固まった後に一瞬でゲームが終わるっていう。プロテクション人間でしたっけ。プロテクション選んだ種族をあなたの人間クリーチャーに付随するという。ただちょっとリスクもあるんですよ、同系で中途半端に出しちゃうと相手も幻想でコピーしてきて、お互いプロテクション人間を持って殴り合いが始まるんで、まあ、だから確実に2パンで殴り切れるみたいな、2パン1パンで殴り切れるみたいな状態じゃないと出せないっていう。サイドボードにこちら先頭に立つものアナフェンサ2枚採用されています。これもまあ殴れますよね。そうですね、まあ、あとは特殊能力によって相手のサイクリングであれなんであれ、すべてのクリーチャーが墓地に落ちなくなるので。うん、そうですね。ただまあ僕らが考えつくようなことは、まあ影山さんが経験してないはずはないので、まあもちろんそのサイドでいいんじゃないのかなとか、そういったことは通り過ぎた上でメインに採用してると思うので、その辺はちょっとインタビューなので聞く機会があればぜひお伺いしてみたいですけど、まあ、もちろん、まあ、これだけ競技シーンに身を置いているチャレンジを続けている影山選手なので、はい、このトップ8に入った先のことを見据えてないわけがないんですよね。そうですね、このデッキ公開になるっていうところも踏まえて、この見せ合いというところでも先ほど市川由紀選手を破っていますし、そういうところに関しても神経はもうすでに準備の段階から尖らせていると思います。それこそ僕が影山さんのことを知らなくて、まあ、この舞台で影山さんと当たってこのリストを見たら、まあ、レストインピースを貼るだけでもしかしたら勝てるのかなと思っちゃうかもしれないですけど、まあ、影山さんに関してそれを知ってれば、まあ、そんなわけはないんだなと、絶対違うプランがあるんだなってのはすぐ思い浮かぶと思いますが、何よりここまで勝ち上がってきたリビングエンドデッキというところだけでも、そうですね、もうそれが貴重なデータですよね。証明していると言ってもまあ、さまざまな評価、はい、見る方によって受ける方によって、まあ、変わってくるとは思うんですけども、一つの、ね、回答として影、ね、山選手は持ち込んでいるということですね。悪魔の旋律の枚数が減ってるのとかもかなり印象的ですけどね、うんうん、赤黒の俗称、はい、これを減らして血闇神のエルフのスペースを作っている。サンマナ属性けど確かもともと影山選手7枚ぐらいだった気がします。確かちょっと僕も全てのリストを把握しているわけではもちろんないんですが、そもそもシセルセ確定でめくるっていうところにあまり重きを置いてないリストになってますよね。そうですね、枚数自体も2枚に収まってますし、確かそのあたりは影山選手のブログで紹介されてた気がするので、うん、もしリビングエンドが気になる方はぜひそちらも参考にしていただければなと。さあ山下選手薬瓶からの絶好のスタートです。基本的に人間ってちょっと薬瓶があると大体キープなんで、ちょっと手札の強さは現時点では分かりませんが、うん、あけどかなり強そうですね。赤黒属性は打てなくて腹立つ方です。あ、そうですね、赤緑は大丈夫です。赤緑はどんな時でも打てます、マナさえあれば。いいですね山下選手、うん、2枚目の土地がちょっと、あ、2枚目の土地がないか。手札には翻弄する魔導士
しっかり入っています。うん、土地がないんですが、その分手札はもう薬瓶が2になってくれれば、うん、対戦やったら妨害し放題だ。次のターン飛んでくるかどうかですね。まあ、最速で飛ばすっていうのも一つの勝ちパターン。そうですね、もう今442体でこれを人間デッキが返すのはそれなりに大変なので、ただできればもう1体あると、ちょっと2体だとまだ返される可能性はあるかなと思いますね。うん、相手のデッキ構成にもよるというところはあるとは思うんですが、まあ通すとしたらここが絶好の機会、リストを見ているというところもあります。もう薬瓶から1で出てくるクリーチャーっていうのは教区の勇者か、うん、貴族の教師しかいないので、まあ、リカバリーが早くなる可能性はあるんですけど、まあ、もう人間の2マナといえば、さあ影山選手頭をかきむしる、どうした、悩ましい、ここでどうプレーをするのがいいのか。特にはね、山下選手の土地が止まってるんで、うん、薬瓶があるとはいえ相手のデッキを知ってる状態でもう何もないような手札はキープしないと思うんで、2まで行くとさあ仕掛けられそうですかね。さあこれはメインに打っていきます。赤緑属性1枚目初手。さあこれは結構返すの大変ですね。またイフニルの魔人は能力が凄まじく強いので、ここバッチリ持ってましたね。さあここからの盤面制圧というところも魔人、まさに魔人前とした動き。影山選手メインボードは翻弄する魔導士に触れないんですけど、サイドボード後は、叫び大口と神々の憤怒でバッチリ、あとコラガの命令ですね、で触れるようになってるんで、サイドボード後はそれだけで積んだりはしません。さあここは翻弄する魔導士、どうしたどうした大丈夫か。ちょっと山下選手多分3マナタップしてるんで、本当は違うカードが出したかったかもしれないですね。カマキリ殴ってとかでしたかね。まあただいずれにせよちょっと魔人のプレッシャーが凄まじいので、カマキリといえどなかなか返すのは難しそうですけど、うん、そうですね、ちょっとイフニルの魔人をこのターン殺せないとすると厳しそうですね。はい、影山選手手札まだまだいっぱいあるんで、サイクリングが全然ないとは思えないので、さあイフニルの魔人の追加によってデッキ自体もまた強化、こういう、まあ、このリビングエンド自体もサイクリングのクリーチャーが追加されると思ってなかったと思うんですけど、そうですね、かなりいいやつ追加されましたよねこれね。ただ実際イフニルの魔人ってサイクリングも2マナですし、うん、これがリビングエンドをここまで変えるとは普通の人はなかなか気づけなかったんじゃないかと、うん、リビングエンド使い込んでる人だったらおってなったかもしれないんですけど、僕は実際入るとも思ってなかったですね。まあ、その後のね、本当に場に出た後の効果も相手の逆転の目を立っていくような ね、 そうですね、効果になってます。まあ、実際今回ちょっとクリーチャー影山選手3匹と、まあ、少なめと言っていいかわからないんですけど、はい、まあ、もしかしたら逆転される可能性があると思われる中で、イフニルの魔人さえいればそれさえもしっかり積んでくれるので、うん、さあちょっとやっぱり山下選手としては本当は違うカードが多分カマキリですかねがプレイしたかったのかなと、うん、ただまあ提示されたカードが翻弄された魔導士だったのでというお話になっています。さあ多分今横ではジャッジが最低を出してくれてるとこだと思うんですが、反射もけどほとんど抜いてるように見えましたね。ただその代わりに獅子切断が入っていたかもしれませんけど、ちょっと入れてた枚数が多かったんで、アナフェンザ2枚プラス2枚に見えたんで、それが獅子切断かもしれないです。ただ魔人が、まあ、上から着地の場合に処理しなきゃいけないってことですかね。どうせ、まあ、こういう状態でも難しいですね。魔人が死ねば返せるかどうかはちょっとその時の盤面次第なので、今も魔人が死んだからといって
殴り返せるかダメージレースで勝てるかっていうのは結構微妙なラインですけどね。まあ、現状もう横に並んでいるクリーチャー自体が強いですよね。そうですね、まあ、仮に反射魔同士だとしたら魔人を、戻すと横の5マナ4、4たちがサイクリングでまた強くなったりもするので、ちょっと揉めてますね。まあちょっと3マナタップしてたので、うんうん、手札を知ってる観点からすると、うん、まあ、ちょっと明確に本人がやりたいアクションとは違うようには見えますが、このデッキ自体の相性というところで翻弄する魔導士、そしてサリア、まあ、こういったカードで妨害ができる、そしてサイドボードがアナフェンザがあるというところで、はい、まあ、相手の動きは牽制できるというところで、今回スイスドローの成績上位者山下選手はモダンを選択しているということですよね、はい、ただまあメインボードと違ってサイドボードは本当に影山選手も妨害する手段がたくさんあるので、はい、メインボードほど一筋縄ではいかないですね、うん、やはり現状別なカードを出そうとして間違えて翻弄する魔導士をプレイしてしまったというところ、影山選手から見て、これプレイもう力強くプレイしたように見えたというところで、食い違いが起こっているのかなというところですね、まあ、そういう意味でも十分に、まあ、どちらのプレイヤーも勝ちに至れる、そういった可能性のあるマッチアップではあると、うん、そうですね、サイドボード後は熱戦かなと、うん、うん、どうですかね、ちょっとマナ的に僕は巻き戻るんじゃないかなと思いましたが、うん、まあ、この辺りはちょっとジャッジの最低になるので、うん、おそらく手札該当するのがカマキリだったので、まあ、魂の洞窟から赤を出していると思われるんですね。いや多分そこはけど普通はあんまり宣言しないんで、あ、そうかそうか、ただ3マナ倒してから呪文キャストしたんで、うん、本人としてはもうどう考えても3マナを使いたいと、うん、で、まあ、手札を知ってる我々としては1マナのスペルが他にないの知ってるんで、ないですね、なのでもうメドリングメイチプラス1マナっていうアクションは絶対ないので、うん、だとしたらこのターン普通に考えると3マナのスペルを使うことが自然に見えますが、うん、いや単純に間違えたと思います、多分カマキリと両方マルチカラーのカードなんで単純に間違えたんじゃないかなと思います。さあここは翻弄する魔導士プレイという話になりそうですかね。でその翻弄する魔導士のプレイスタックでここは薬瓶を起動したと。そうですね、メドリング名人になったので、まあ、それだったら、まあ、だから本人の山下選手の多分意図とは違ったと思うんですけど、うん、だとしたらスタックに乗ってる間に手札を見せてくださいと、うん、さあここは神々の憤怒を取り除きまして、そして禁止が、翻弄する魔導士でプレーを禁ずるカードの指定が行われます。叫び大口ですかね、うん、あ違う、コラガンコマンドと、あなるほどなるほど、まあ、叫び大口をして、ちょっと赤がないんで、うん、まあ、もうアンガー打たれたらどうせ無理なんでと割り切ってもよかった可能性はありますね、うん、さあ盤面をなんとか強くして相打ち狙いたいところではあるんですが、まあ、サイクリングも行えるというところで、うん、もうやはり魔人のプレッシャーも、まあ、どっちのクリジャーもね、うん、もう強烈ですけど、大体2匹ブロックしないと2パンで終わってしまう。さあここはもうブロックを見てから選択になりますね。うん、ブロック前に打つか、イフニルがフンヌみたいなもんって、まあ、そうですね、いやーこいつのプレッシャーはやっぱりもう生半可なものじゃないですからね。さあオサムシ何者で払うのかというところを考えています。ここはコラガン、コラガンとディスカード自分ですかね、うん、でこれでリセットがかかると。今の自分にディスカードは渋いですね。うん、多分自分で言ってたように見えましたけど、まあ、それで自分がディスカードすることによってイフニルの魔人の能力が誘発して薬瓶を壊しながら相手のマナクリーチャーを殺しつつ戦力も落として、うん、いや赤出してって言ってたら多分大丈夫だと思います。ただ
実際にやってたらわかると思うんですが、毎回青、緑、青、白、赤って言わないと思うんですね、うん、僕が人間使ってたら絶対言わないんで、まあ、カマキリプレイするときもカマキリって言いながら出さないですね。そうですね、サンマラ寝かしてそのカマキリと思われるカードを出して、うん、ってやるんで、まあそう考えると毎回言ってた方が安全かもしれないですが、まあ本当にね2日間通してここまで長いんで、そうですね、やっぱりどうしても普段起こらないような勘違いだったりミスが起こってしまうのも確かなので、まあと言っても影山選手の動き非常に強烈でした。そうですね、山下選手もあの土地が止まらなければ、うん、あの2ターン目1ターン目薬瓶2ターン目に妨害クリーチャーで動けると完封できそうな勢いだったんですけど、先に翻弄する魔導士を着地する権利をやはり山下選手が持ってるんですよね。そうですね、マナ的には、うん、そこをうまくエンジンの指導例ですとかそういったものでごまかせる先行というところで影山選手は取っていったんですが、次は山下選手が先行を取ると、まあ、ただやっぱり今手札にもたくさんありましたけど、叫べ用口神々の憤怒コラガンの命令と、うん、もうメドリングメージ1枚じゃ沈まないぞと、またこれをサイクリングで通常のサイドボードインよりも効率よく引き当てることができる、 そういった意味ではサイドボードの引きやすさっていうのは他のデッキよりかなり高いので、どんどん影山選手のデッキいいデッキに見えてきますね。いやもうさすがにこれだけやり込んでる人が間違ってる方がなかなか難しいと思ってしまうぐらいですけどね。特にサイドボード後の血闇神のエルフは神々の憤怒も普通に打てるようになりますし、うん、そうですね、コラガンコマンドもまさにそうですね。そういう意味で普通に出せるカードっていうのを多くサイドボードに投入している、この枚数少ない枚数のものを多くアクセスするようにデッキを構築されているというところも見られます。仮に大爆発を抜いてるとすると、もう本当にサイド後の血闇は逆に頼りになるかもしれないですね、うん、コラガンの命令とか神々の憤怒にアクセスしやすい、またこれ溶鉄の雨までねサイドボードでランデスモードもありますので、まあ、結構トロンとかにもね、いやすごいですね、うん、実質いろんなカードの水増しのようにも使えると、いや随分ワンチャンスが、今日モダンは本当に対策を全部のデッキに対策するのが難しいっていうお話してたんですけども、この五色人間の狙い、そしてリビングエンドの狙い、デッキの性質は全然違うんですけども、同じようなねやっぱり幅広く対応できるっていうところに着目したデッキ同士の対決になっています。まあ、やっぱりやり込んでないとこういった発想は出てこないですよね本当に、うん、そうですね、薬瓶あったら僕もワンランドキーパーかなりの確率でします。薬瓶はそれほどに偉大なカードなので、まあ実際も本当にあと一ターン変わればと、またはあの影山選手のサイクリング数がちょっと少なかったらと、はい、ただ両者チャンピオンの頂まであと2勝というところまで来ています。現状この準決勝も 1-1 とスコアを進めています。再びワンラウンド、翻弄する魔導士は手に入っているが、古代の聖刀1枚の手札はここは手マリガンで返していきます。ちょっと惜しかったですね、うん、そうですね、もう2枚目の土地さえあればほとんど教訓の勇者から入ったんで完璧に見えましたが、うん、お互いマリガンですかね。山下さんのデッキがこちらゴルガリのハカトロールということで、墓地を使わないデッキが墓地を使うデッキと相手している時のスリーブというのが若干ちょっと、ね、ありますが、このカードもいわくつきのやつです。さあ本日モダンの難しさ奥深さこういったところも存分にこの配信卓でお送りしているわけなんですが、やはりバラエティ豊かなデッキ勝ち上がってきましたね。そうですね、その中でもやはり使い込んでる方々が、さあ土地は、うん、また2枚ありますかね、ちょっと1枚は絶対あるんですけど、はい、青白ランドがあったようにも見えました。ありますね、で先日も上なんで多分土地追加の土地か妨害手段か、
そしてこれは本田車同士、これ複数枚見、あ、先に手札を1枚ですね。でアナフェンザーまであるというハンドでしたかね。反射魔導士か。いや、アナフェンザー多分持ってると思います、うん、さあこの手札いかがでしょうか。なんと抜くものがない。なるほど、クリーチャーしかない。しかもサイクリング、まあ収めたというところ。そして薬瓶対策の仲介かじり、叫び尾口という感じですかね。多分セロドンですかね。あ、セロドンですかね。スタートで透かされましたが、サイクリングの枚数以下では一気に状況が変わります。さあアナフェンザ突入。アナフェンザに関してはちょっと影山選手ので比較的対処法が、あっと、うわ、2回連続この2ドローでなんとシセルセイ引き切りました。これ今あれですね、アナフェンザースタックに乗ってる状態で影山選手が必死にサイクリングをして墓地にクリーチャー貯めてる状態。ただ今シセルセイを引き切ってしまったので、影山選手のデッキでアナフェンザーを対処しようとするともうちょっと難しい。いや難しいですね。カード多分2枚使わないと殺せないはずです。はい、オサムシこれは追放されますがサイクリング進めます。アナフェンザは殺せないですね。アンガーは3点なの で、 そうです、ね、4-4 のアナフェンザがもうまさに重たいカードになりました。さらに叫べ大口でも黒いので死なないと。さあ現状モダンに関しましてはこの五色人間リビングエンド、そして反対側の準決勝、こちらに関しましてはタイタンシフトとウロコ神話、お4種類バラバラバラ。これトップ8まで見ると青赤フェニックス、バントスピリット、そして緑トロンにマルズパイロマンサー、8種類ですね。すごいですね、やっぱモダンは。まあ、いい環境ですね。使い込めばどのデッキであれ勝機がちゃんとあると、うん、さあそして今出すクリーチャー、このターン3マナしかないので1種類しか出せないので悩んでますが、再びの手札チェック、ここで種明かしが行われます。リビングエンド2枚引いてしまって、まあこれはもうデッキリストを確認している上なので、まあ、ただそこまでね細部をしっかり覚えてるかどうか、普通は3枚なので3枚と誤認してもおかしくないですが、ただそこまでしっかり覚えてるとするともうここでリビングエンドがほとんど待機経由以外では飛んでこないというのが判明してしまったので、さあこのアナフェンザの一撃が脇の人間までも強化していきます。そしてすべて黒いクリーチャーというところも、さあここはシセルセ待機をして残り3ターンを耐えるという動きになっていきますが、それを許さないのがこのダメージクロック。アナフェンザーもスタンダードの頃から容赦ないクロックでおなじみですからね。サリアの副官を置いて人間強化、これはダメージ11点、3、6、11、5+6、ここで影山力つきました。リビングエンド引き切るという不運はありましたが、このモダンでの戦いを挑んだ山下良樹選手が五色人間での勝利。いやー、初手に、ね、ないのは山下選手も確認してたので、うん、あの直後のサイクリングとドローで2枚引き切ってしまうという結構不運もありましたが、いやでも熱い試合でしたね。うん、